こんばんは、しおちゃんのお時間です。これまでリンゴは飼い犬が野生化したものだと考えられていましたが、最新の研究により、飼い犬とは遺伝的に異なるということが明らかになりました。そこで今回はリンゴの生態を見ていくとともに、リンゴが家畜ではない理由について解説していきたいと思います。しおちゃんでは生物を解説しているので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。また、歴史専門のチャンネルも別に開設したので、歴史に興味のある方はこちらもチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは始めていきましょう。リンゴはオーストラリア大陸とその周辺に生息するイヌ科動物です。体長は1メートルくらいの中型から大型犬ほどの大きさで、黄褐色の体毛と垂直に立った耳を持つのが特徴です。彼らはオーストラリアの砂漠、草原、温帯林などに生息し、家族単位の群れで生活します。ウサギやカンガルーなどを捕食し、年に一度、冬から春にかけて繁殖期を迎えます。柴犬とよく似た姿をしていますが、リンゴは家犬とは違って、吠えることはありません。オーストラリアは、世界の他の地域とは違うユニークな動物層でよく知られています。そのような生き物の中でも、リンゴはカンガルーやコアラなどと違って、その姿が他の地域の犬科の生き物とほとんど変わらないため、野生化した犬であると多くの人が考えてきました。そのため、リンゴは約4000年前にアジアからの人間と共にオーストラリアにやってきた犬が野生化したものだとされていました。しかし、近年、リンゴのゲノムを完全に解読することにより、リンゴが飼い犬と遺伝的に異なることが分かりました。リンゴは飼い犬とは違い、オーストラリアの環境によって進化してきたと科学者は述べています。国際的な研究者チームは、サンリマリキと名付けられた砂漠に住んでいた純血のリンゴの遺伝子構成を分析し、リンゴが遺伝的に狼と飼い犬の中間に位置することを発見しました。研究者たちは、サンリのゲノムを、バセンジー、ボクサー、ラブラドール・リトリーバー、ジャーマンシェパード、グレートデインの5つの家畜犬種、およびグリーンランドに生息するオオカミのゲノムと比較しました。すると、デンプン質の食べ物の消化を助ける酵素であるアミラーゼを作る遺伝子の複製数が違うことが分かったのです。リンゴは、アミラーゼ遺伝子の複製を1つしか持っていません。これに対し家畜犬は、アミラーゼを作る遺伝子の複製を2から20個持っていました。このことは、これらの犬種が家畜化されている明白な証拠であり、リンゴとは異なることを示しています。犬の家畜化は2万年から4万年前の間に、狼の群れが人間の残飯を漁るために狩猟採集民の集落の外れに移動したことで、始まったと考えられています。こうして、人間が犬を飼いならし始めたとき、彼らは犬にデンプンを多く含む米を与えました。人々は犬がより活発に仕事をするために、速攻でカロリー消費を必要とする、デンプンを多く含む食べ物を与えていたのです。犬に穀物を与えることは、すでに1世紀のスペイン、ガデス出身の農学者、コルメラによって彼の著書で推奨されていました。こうして、ご飯を消化できる犬の方が好まれ、選択的にそういう犬を交配させてきた結果、アミラーゼ遺伝子の複製を複数持つ犬種ができたと考えられています。また、リンゴは見た目が柴犬に似ていますが、柴犬より顔が長く、柴犬のように尾が巻くことはありません。顔が短い、尾が巻くなどの特徴は、家畜動物に見られます。このことから、リンゴは見た目からも、家畜動物でないことが推察されます。家畜動物が持つ特徴について詳しく知りたい方は、以前の動画、実験、キツネの家畜化実験で衝撃の結果がをご覧ください。リンゴがオーストラリアに到着した後、家畜化されたという歴史的証拠は発見されておらず、オーストラリア到着前に他の地で家畜化されていたかどうかも不明であり、リンゴが家畜化されていた可能性はかなり低いと考えられます。これまで、リンゴが羊などの家畜を襲う被害がたびたび報告されています。オーストラリアでは、リンゴを羊産業が盛んなオーストラリア南東部から遠ざけるために、長さ5000キロ以上にもわたる柵を建設、および維持するために、数百万ドルを費やしています。このフェンスは、リンゴフェンスと呼ばれています。そして、フェンス内ではリンゴを害獣とみなし、賞金、最大500ドルを設けて定期的に駆除してきました。また、家畜や農作物だけでなく、近年は人間が襲われることもあり、
食い殺されるなどの被害が過去10年で6件以上報告されています。人間が被害に遭った一番有名な例は1980年にエアーズロック近くのキャンプ場で生後間もない女児アザリアが行方不明となったというものです。当初は母親が殺害したとして終身刑になりましたが、母親は一貫して無罪を主張しました。この件について30年以上経った2012年6月12日に女児の着衣がディンゴの生息地において見つかったため、地元検視当局は被害者の女児はディンゴによってさらわれた後に死亡したとの最終結論に至り、結果として逆転無罪となりました。他にもフレーザー島では2001年に9歳児がディンゴの襲撃を受けて死亡したことから、2019年4月までに110匹余りが殺処分されました。またディンゴは飼い犬との異種交配が可能なため混血種を作り出しています。研究ではオーストラリア南東部に生息するディンゴの3分の1以上に飼い犬の血が入っていると考えられています。現在このような駆除や家犬との交雑の影響で純血のディンゴは絶滅危惧種に指定されています。ですが今回の研究の結果はディンゴの保全に重大な影響を与える可能性があります。純血のディンゴが野犬とは非常に異なるものを食べているとすると、ディンゴと野犬は生態系において異なる位置を占めることになるからです。バセンジーはコンゴ共和国原産の狩猟用犬種で、紀元前以前から存在している古代犬種です。今回の研究でディンゴはこのバセンジーよりもずっと古いことが分かりました。ディンゴは何千年にもわたってオーストラリアの気候と生態系によって形作られてきた野生の犬科動物なのです。彼らは重要な生態学的役割を持っているため、オーストラリアにおける頂点捕食者としての彼らの立場を守る必要があります。ディンゴが固有種であると主張する科学者たちは、ディンゴが生息する地域では猫やキツネなどの外来の捕食者の数が少なく、生態系が正常に保たれているとしています。また牛の牧草を食べてしまうカンガルーをディンゴが捕食することから、ディンゴの存在は牧畜業者にとって利益の増加につながるとも述べています。これまで家畜化されることのなかったディンゴですが、今後も家畜化されることは難しいと考えられます。そもそもディンゴをペットとして飼うことはオーストラリア政府によって禁止されています。それでなくても凶暴な性格のディンゴを犬のようにペットとして飼うことは非常に危険です。ディンゴは噛む力が強く、その攻防力は最大680キロにも達するため大怪我を負う可能性があります。また野生のディンゴの調教は多くの知識と努力、そして忍耐が必要で、飼い慣らすことは難しいでしょう。ディンゴは非常に独立しており、とても頑固でペットの犬のように振る舞うことはありません。彼らは何千年もの間群れのメンバーと絆を深めてきたので、その代わりに人間との絆を深めることは稀です。これはまた一度ディンゴがあなたと絆を深めたとしても、その後もできるだけ多くの時間を一緒に過ごす必要があることを意味します。ディンゴは群れでの生き方を深く根付かせているので、長時間放っておくとすぐに野生に戻ってしまうのです。ただしディンゴと家犬の交配種であるディンゴハイブリッドを雑種の犬として家庭で飼っている人がいるようです。ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はいいね、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次回のジオちゃんでお会いしましょう。